いよいよ決勝戦だ。負けてたまるか。優勝するのは俺たちだ。勝てるのかな、野球マスクに。高速スライダーか、これ。スライド、高速スライダーじゃなかったっけ。ちょっと待って、変化球が強い。しかも2点負けてるし。早い。カメだ、ナイス。うわー、抜いた、ナイス。え、二塁。でも十分。やるな、お前。カメだ、急にかっこよく見えてきたぞ。スライダーっしょ。でも打ち上げない方がいいのか？どうなんだ、これ。守備がようわからんな。速い。150キロは速いんだな。でも、正義学園との試合の経験を思い出して、抜ける。亀田、走れ、バカ。うわー、これでアウトはつらい。これでアウトはつらい。走れよ、今のは。正義との経験を思い出して、いた。マジか。村上。やったな、お前。ナイス。よし、2対2、とりあえず同点に持ってきた。なんで佐藤がずっと5番にいんの、おかしくない？佐藤5番は荷が重くねえかい？よし、勝てる。落ち着け。ボール、大丈夫。確実に当てて転がせ。転がしたらなんとかなるとこあるから。かなり野球マスク動揺してるっぽいですね、あれは。よし。金打ってくれ、金。はははは。早えんだなぁ、球が。早えんだな、これ。ちょっと待って。今慌ててる。ちょっと落ち着け。よし！取られるか？取られたか。まあ、でも。同点のホームラン打てたのは相当でかい、この回。うわ、ネロいるよ。敵ネロいたよ、今。ただ、こいつらはパワーもあるんで、打てたからといって油断してると、打ち返されて点数ガンガン入れられそうなんで、もうマジ、三鷹くんのスタミナ量とか全く気にせずに投げてく。残りのスタミナ量とかほんと気にしてらんない。全力でいけ、三鷹。逆に長引いた方がスタミナ削られるんだから、9回で終わらすぞっていう気持ちで全力で投げてほしい。よし。ネロ変化球についていけてない。で、一球ストレートで外して、見せながら、ここでギリギリのフォークですよ。うわー、打ってきた！やば！すげえ、ネロミートで場外ホームラン打ったあいつ。化け物だな。ネロ敬遠するようにしようかな。普通に化け物だな、あいつ。信じらんね。やばい、1点負けの状況になっちゃった。まあでも、いや、でもきついな。まあでもじゃないな。きついな、シンプルに。きついけど、なんとかしていくしかないよね、こんな。もう最後の戦いですからね。OK、ツーアウト。どうする。うち次何番からだ？ 7 番とかか。まあ、7回裏だから8回9回の攻撃がまだあると考えれば、もう1回クリーンナップは来れるね。で、さっき村上くん別にジャストミートしてたわけじゃないのにホームラン打ってたから、少し余裕がもしかしたらあるのかもしれないけど、とりあえず塁に出たいな。転がしてでもいいから当ててほしい。で、ボール球は結構野球マスクボール球多そうなんで、ボール球は絶対に打たない。抜いた。ナイス、銀。オッケー、ナイス、銀。銀、二塁いける？ナイス、銀。オッケー。このまま、三鷹くん敬遠されてる。マジか。いいのかな？逆に。逆転のランナー出ちゃいましたけど。勇気が舐められてるってこと？これ。お前やめとけ。落ち込むぞ、こら。じゃあ、勇気いきますか。勇気のパワーだけ上げられなかったからな。他は高いんですけど。やっばやっ！でもこれ、勇気、ファールか。逆に三塁線転がせたら勇気走ってなんとかなる説あるよ、これ。早いから。すいません、まずい。フォーク！よかった。ボール球だった。大丈夫、ボール球。
落ち着け落ち着け落ち着け。これボール球、よしよしよし、しっかり見てる、しっかり見てる。入れてくるよな、だよな。ファールか。まあでも今入っ、いやどうなんだ、ランナー進められたからな。いや落ち着け、次のを当てればいいだけだ。当てるのも結構大変なんですよこれ。あー振らなきゃよかった、フォアボールじゃん。今の振んなかったら、やらかしたわ今のは完全に。フォークか、クソ、スローボールかと思った。フォーク、よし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 、このフォークは読んだ。オッケーオッケーオッケー、銀はいけるか、いけんのか、お前本当に。バッカ暴走じゃねえかよ、マジか、やらかしたのこいつ。今だって不安だったもん、さすがに。いやー、やらかしてくれましたわ。亀田、ここで亀田くんが、あー、ファールですね。取られなかっただけプラスでしょう。落ち着け。これはストレート。これボール、大丈夫。しっかり見てるよ。これもボール、大丈夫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 。フルカウントだね。うわー、入ってた。やべえ、2対3。ちょっと待って、あと1回しかチャンスない。でもまあ3、4、5番なんで、一発狙えるっちゃ狙えるメンバーですけど、いや、ネロのミートホームランがマジででかい。なんなの、ミートでさ、場外にホームラン打つって、どんだけバケモンなの。いや、強振で場外ホームランはまあわかるよ。ミート打ちで場外ホームランかましてるからね、あの人。意味わからんくない、どんな性能してんだあいつ、強すぎでしょ。高めに投げない方がいいのかな。でも高めもまあね、入るっちゃ入るんですよね。いやいや、でもやられたわ。あんだけ飛んでたら高めとか関係ないかも。そういう問題じゃないかも。あー、これヒットだな、やられたな。ちょっと2番か、4番まで またネロ回るじゃん。いや、ネロどうしよう。勝負、いやー、勝負避けるべきだろうな。でもとりあえずこの9回表の攻撃で1点取んないことには負け確なんで、頑張って取りましょう。しっかりと見ていきながら。お？すげえ、ボブミートでホームラン打った。え、すごっ。え、ネロにやられたことやり返した。かっこよすぎか、お前。マジか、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 マジか。まだこれ終わってないよ、試合。とりあえず振り出しに戻せたから。え？また入った？入った、入った。やば。時代はミートホームランか？え、ちょっと、本当に強くない？なんか結構試合とか勝ってたから、みんなの能力自体が高いのかな、うち。後でちょっと守備のとこ使って能力見てみようかな。あー、佐藤佐藤、しゃあないしゃあないしゃあない、それが普通だわな。金金打ってくれ、金。ちょっとあの4対3で勝ってるし、このまま抑えきれば勝ちではあるんだけど、あの全然怖いんで、野球マスクとネロ来るんで、この後もう1点2点欲しいわけですよ、こっちとしては。ちょ、銀、銀打ってくれ。続いてくれ。まだ安心できねえから、全然、この高校。さっきのミートホームラン覚えてるだろ、向こうの。あ、これ、うわー、取ったか。普通の高校だったら今の抜いてんだけどな。3、悪名、ネロ。悪名、マスク、ネロ？きつ。ここ3人。まあでも最後にふさわしいっちゃふさわしいか。ちょっと高め警戒しながら。ギリ入れてくか。で、三鷹くんはこの回でじゃあスタミナ使い切る計算でいきましょうかね。これで、ギリ入る？あ、入んないか。いや、ワンチャンこれスタミナ足んなくなる疑惑あるな。そしたら平山くんか？いや、でも平山くん怖えもんな。足んなく、せめて野球マスクまでは抑えてもらおう。この辺。オッケー、ナイス、まずは1人、あと2人、残りは2人だよ。よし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 、
今ちょっと初球ストレートから入って大丈夫かなって心配になったけど大丈夫だった。あ、ボールか。今の入ってないか。ストレート、隅っこ。これはお、でも振ってくれましたね。ありがたい、ありがたい。そうしたら、ここカーブで攻めてみる。よし！ネロ。ネロとは戦いません。ここはさすがにさっきのことがあるので、しっかりと考えて投げます。これ、三鷹だけでいけそうだな。平山に変えて打たれるの怖いからな。できれば三鷹で通してほしい。全球変化球投げたとしても6球は投げられるんで、スタミナ消費5だからなんとかギリギリなりそう。いや、利根川、利根川やろうぜ。利根川開示以来だ、開示以来だぜ利根川。よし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 、ここででも1球外そう。勝負を焦ると負けてしまうことがあるので、1球外してからのインハイフォーク。読んできた。マジか、取れ。バカエラーすんなよ、マジかよ。お前エラーしないでくれ、本当に。今のところはさ、うわマジか、今のでエラーされたか。いや、それはきついな。今のはエラー絶対しちゃダメなところだろう。いや、いや、でも落ち着け落ち着け。そんな終わったことを責めても仕方ない。それよりもここから勝てればいいんだ。よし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 、いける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 。一球シンカーで入れると見せかけてギリギリで外すパターンでいこうか。エラーされ、キャッチャー取れないと困るから、この辺の位置にして一球外して、三鷹のこれスタミナがラストですね。これでちょうどなくなりますね。よし、じゃあ三鷹スタミナジャストゼロ、勝ったー、勝ったー、やったー、勝てた。怖かった、ネロにホームラン打たれた時負けたと思ったもん。皆さんぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。いや、感動の試合だった。これはやった！甲子園大会、優勝。やった、勝ったぞ、優勝だ、負けた、なぜだ。勝ったのか、勝てたみたいでやんす。やったー、やったよ、さすがだね、ゆうきくん。限界か。すむくん、君はすむくんだろ。え、試合をして分かったよ。君は間違いなくすむくんだ、ゆうきくん。君の兄さんがベンチに来てるんだ。え、すむ、自分の足でここまで来い。ピッチャーとしてマウンドを任せたからには最後までしっかりしろ。あは、兄さんはやっぱり厳しいや。すむくん、また改めて勝負しよう。こちらこそ頼むよ。やれやれ、また派手にやらかしたもんじゃな。貴様、村上のじじい。じじいはお互い様じゃろ。さっき聞いたんじゃが、甲子園で西濃学園が負けたそうじゃ。基地にあったプロペラ団の犯罪活動の証拠も押さえたし、これでプロペラ団も終わりじゃの。おのれ。数日後、どうしたんだ、さとみ、こんなところに呼び出して。決勝戦の時、どうして試合を放り出して、私なんかを助けに来たのよ。おいおい、結局試合には間に合ったんだからいいじゃないか。よかないわよ。今後ああいうことをやったら絶好するからね。なんで ABC 出てんの、これ。甲子園に向かうヘリの中じゃ感激してワンワン泣いてたくせに。え、あれはその、とにかく、俺は欲張りなんだ。甲子園と、プロ野球入りと、さとみ。このうち一つなんて選べないんだ。かっこよすぎ？ゆきくん。私は一つしか選ばないわよ。いや、パルオ、どうしてここに？みんないるんだな。バカ野郎、バラすなよ。いいところだったのにいいねやんす。まあ、ありがちなオチってやつかしら？うん？やつかー！なんでこれが静止じゃないんだろうね。こんだけいいストーリーなんだが、これ静止にしとけ。最高か？最高か、このゲーム、本当に。それから時は流れ。11月。早いものね。ゆうきくんが転校してきてからもう2年経ったのね。野球部員はみんな引退しちゃったし、甲子園で優勝できるなんて今でも信じられませんよ。運が良かったわね。あ、実力ですよ、実力。横先生、来年から別の学校なんですか？ええ。野球部を甲子園で優勝させた腕を買われてね。教頭先生がうちの学校で野球のできる学生をたくさん集めようとしたのに、反対したからだって聞きましたけど。そこまで知っていたの。
でも勘違いしないでね。私は逃げ出すんじゃなくて戦いに行くのよ。教頭先生率いる極悪高校野球部なんてやっつけちゃうんだから。でもその前に野球のルールは覚えてくださいよ。ま、任せといてよ。ちょっと不安だな、強豪になるから。ところで最近ヨミチさんと熱々のようね。学校中の評判よ。いやーははは、困りましたね。なんだか聞いてるこっちの方が恥ずかしくなってきたわ。もうヒーローだからこいつは。あ、こんなところにいた。どうしたんだい？もうじきドラフト会議が始まるぜ。もうみんな体育館に集まってるし、新聞記者や。まだこんなところにいたのね。げ、教頭先生。さっさと行くわよ。あなたは我が子の誇りなんですからね。いてて、おい待ってくれよ。こうして、俺の極悪高校での戦いは終わった。ガイドウさんはたこ焼きを続けている。景気が悪いが口癖になったとか。平山くんは家の仕事を継いで酒屋をやるらしい。妹が結婚するとかで、お父さんも随分おとなしくなったそうだ。村上くんは旅に出てしまった。武者修行とか言っていたが、グラブとボールを持って行ったらしい。水原くんは大学で野球を続けるらしい。講師の勉強をするためアメリカに行きたいとも言っている。ボブくんはアメリカで大リーグを目指すと言っている。球団にスカウトされるのではなく、入団テストを受けるつもりらしい。武田くんは大学で野球をやるつもりらしい。でもその後のことは全然考えていないとか。これもある意味で男らしい。三鷹くんは野球なんてダサいスポーツは高校でやめると言っている。でもこっそりグラブの手入れをしていたのを俺は知っている。田中くんはハンバーガー屋の店員になるらしい。これで晩ご飯の心配もなくなると言っていた。佐藤くんはちょっと遠くの大学に行ってしまった。今は一人暮らしを楽しんでいるようだ。鈴木くんはカードショップの店員になるらしい。甲子園の彼女とは今でもうまくいっているとか。そして新井さん兄弟はよくわからない。そして来た、ドラフト1位。オッケー。こうして俺はブルーウェーブにドラフト1位で入団することができた。そして甲子園で別れて以来、進君とは会っていない。アメリカで野球をやっていると風の噂で聞いたが、でも俺が野球を続けていればいつか進君と会える、そんな気がする。ねえ、今何を考えているの？里美と同じことさ。こうしているとプロペラ団も甲子園も遠い夢のようだ。明日からはまた別の戦いがあるだろうが、今はこの瞬間を。最高じゃなかった今回。超楽しかったんだけど、皆さんどうでしたか？よかったら感想とかね、ぜひともコメントで教えていただけると嬉しく思います。そうしたら最後素早さとか、ちょっとせっかくだからもうちょっと付き合って、この辺振って単位あたりは筋力なんだよな、消費で肩の強さで他のも消費しながら、あとはパワー入れちゃいましょうか。相当強くなったな。でもパワーがね、まあ足りないとかちょっと少なめでしたけど、それにしたってよ。じゃあパワポケ1だから1番にしよう。選手を登録しました。選手甲子園優勝ですよ。パワー C、 ミート A、 走力 A、 肩 A、 守備 C、 そして威圧感持ちの彼ですよ。他にも特殊能力いろいろ持っております。で、部員はみんないますね。卒業したのはガイドさんいますけど、まあ、これは卒業なんで別に問題ないでしょう。そしてエンディングも流れると、はい。ということで、今回は初代のパワーポケ1、ゲームボーイカラー版のパワーポケ1の実況をしてみましたが、いかがだったでしょうか。最後の試合とか激アツすぎた。でも改めて思ったけど、里見ルート本当静止でよくないって思うぐらいに、もう展開もいいし、最後のオチもいいし、めっちゃ激アツで、里見ルートで甲子園優勝ドラフト1位が俺制していいんじゃないかなって思っちゃうぐらいとても楽しかったです。いや、なんかさ、本当はバッティングとかもかなり心配してたし、それこそパートの最初の方の試合とかは全然打ててなかったんですけど、だんだん慣れてきたらこれ打てるもんですね。ゲームボーイカラーなんでロックオンとかも一切ないんですよ。とか設定自体もないし、なんなら守備と走塁とかも設定させてほしかったし、でもそれでも打てますね、これ意外と。皆さんもね、この実況を見てなんかちょっと気になるなとか、やってみたいなとか、意外とできんなら、勇気、あのパワポケ下手なんで基本的に、勇気ができるんならと思って、意外とできそうだなって思った方はぜひチャレンジしてみてください。で、このままね、流れでパワポケ2のゲームボーイカラーの実況もやろうと思いますので、ぜひともそちらも応援よろしくお願いします。ではここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。じゃあね。